彼は今はしき天領の乱において我らが一族平の貞盛また藤原の姫さんのために父正門はあえなき最後を遂げた荒口をしきことにて候悔しきことにて我に生まれし上火の乱に晴らすすべもなくよってこれなる貴婦の宮代3日21日の願をかけ早今宵満願の日なれば一年込めて妖術を授からんと思うなり
来る者いかなる者よとを示す我はこれ。楽においては大宮に仕えたてまつる本名の術を心得申す。親の中将光圀と申す者にて候またこれに続くは織田の義親と申す者にて候さればこの度下沢国相馬の城に平将門が娘さつき姫なる者ありて身辺不思議なる妖術をもって朝廷に背きかく乱を起こすよし。その勢い女将なれど侮りがたければ我心へ申す陰陽の霊術をもって目なる魔術を解き退治せよとの勅命なればこれよりは下総の国相馬の城を指し我がやずとは思うなり。あればお急ぎなされ候。これへ申して候。はい。林も佐の国にも着いたと覚えて候。されば今一息相馬の城を指し、佐川宿とは思うな
と覚えて候。さればよし近くのあれ先陣決定取り込むほどに4続きなされ候。プロへもして候。はい。親の中将光圀また下田の義あればこのところにおいて競ってくれ覚悟いたし候ありましょう。
の一時に決すべし。あれは人だなかい勝負だ。いたそう。